そうそう、面白い話、思い出した。実はね、大学入って、同志社大学入ってたんですけど、その時にね、1年目、1回生ですけど、なんでこの感じだった その同級生ね、佐藤君と、いっぱいあったけどね、そのアルファベット順で、その、うちは王ですから、王とエサって同じクラスに大体なんです。で、佐藤君は、ちょっと休んだんだよね。で、久しぶりにできたから、で、うち、その頃のノリは、今から言う感じで、何してたの、出てこいやって言っちゃったの。そんなノリの時代もあんのよ、うち。そしたら佐藤くんがね、そのスポーツマンタイプの子だったよね。で、登山部とワンダーフォーゲル部と、なんだか掛け持ちしてて、あと、英語部とか。とにかく、アグレッシブとか言われたけど、それで。めっちゃがっちりした人。いや、何言ってんだよ。中にいるのおめえじゃないかよ。な、だからこれ、だから目からウロかやって、ポロって。ブロって。